おはようございます。たかしです。本日は3月16日木曜日、ただいま7時44分。それではポンド円のトレードポイントを見ていきましょう。まずは冷やしからです。昨日の冷やしは下髭の陰線となっております。ここのところ下髭が目立つなという印象がありますよね。昨日もそうですが、月曜日もそうですね、下髭長い状態となっておりますので、この辺っていうのは買い圧力がすごくあるんだなっていうのがわかります。直近では下落トレンド、冷やし単位での下落トレンドを描いてましたが、その最安値をつけた戻り高値を上抜けてきてますので、冷やし単位では押し目買いポイントでもあるんですね。ただその割には深くは入ってきてますが、GMMA は収束してますので、現在は上がったり下がったりと、この GMMA を上抜け、下抜けっていうのがしやすい、そんな試合になってますので、本日は再び GMMA を上抜けるような上昇があってもおかしくないとは見ております。現在は直近の安値付近から引きましたオレンジの右上がりのトレンドライン、その辺まで昨日下げてきて、そこからの下髭での反発となっておりますので、ただストキャスティクスはデッドクロスしてますし、マクディも下落モメンタムを維持しておりますので、上がったところを売っていくというスタンスがやりやすいと思います。ただしどこまで上昇してくるのかですね。冷やしの GMMA が収束しているので、結構大きく戻す可能性もありますので、164円ぐらい、この赤いライン、昨日の高値付近ですね、その辺まで再び戻してくる可能性もゼロではありませんので、そのくらいの上昇がある可能性も考えて、戻り売りポイントを探していくのが良さそうです。では4時間足です。4時間足はオレンジの平行チャンネルの中で動いております。昨日はこのチャンネル上限からの下落となっております。そしてチャンネル下限まで少しタッチしておりませんので、もう一度下落して、このチャンネル下限ぐらいまでは来そうな、そんな雰囲気には見えます。ただし今はストキャスティクス安値圏にありますので、一旦の上昇を待ちたいところ。そして4時間足の GMMA も収束した状態です。今ここから開いてくると考えるんですが、このGMMA が開く時なんですが、一度 GMMA 付近まで戻してくる可能性、そして GMMA にレジスタンスされて下落していくのであれば大きめの下落になると考えますが、今浅めの戻しから下落していった場合は、再び昨日安値ぐらいでのダブルボトムからの上昇になる可能性も考えておきたいですね。まずは一旦上昇を待つのがいいと思います。ただその上昇がどこまで来るかですが、先ほどの話では GMMA 付近まで、もしくはこのオレンジの平行チャンネルのセンターライン付近ですね。昨日一度そこまで上昇してから上髭で4時間足では返されておりますが、もう一度センターライン付近まで、もしくはセンターラインを超えてくるようですと、4時間足の GMMA 付近までの上昇を見ておくのがいいと思います。価格では162円ぐらいですね。そこまで上昇するかどうかっていうのは本日ちょっと怪しいので、一旦はセンターラインの161円台ぐらいというところを見ておくのが良さそうです。では1時間足です。1時間足にはフィボナッチリトレースメントを引いてます。昨日の高値から、昨日の安値に引いたものになりますが、その 38.2% 付近まで一度戻してきております。ちょうどそこがオレンジの平行チャンネルのセンターライン付近になります。そして1時間足の GMMA との乖離してますので、一度はその辺ぐらいまで戻すような動きをしそうですので、まずはそこまで待つのが良さそうですね。価格では161円のミドルぐらいまで、その辺ぐらいまで戻ってきたところでは、次の下落の流れを想定してますが、もしかすると4時間足の GMMA まで戻すとなりますと、もう少し上ですね、162円台ぐらいまで上昇してくる可能性も考えておきたいです。ただ基本的には昨日の下落がありますので、その調整の上昇後の次の戻り売りっていうのを探していきたいので、ストキャスティクスなどを踏まえながら、その売りポイントっていうのを探していくのが良さそうです。まずは調整の上昇、そして上げ止まりを待つ、そしてそこからの次の下落の流れに乗っていくっていうので、昨日の下落に乗れなかった方っていうのは焦る気持ちもあるとは思いますが、まずは一旦の上昇を待って、次上げ止まったところからの下落の流れに乗っていくっていうことを忘れずに、焦ってエントリーするのではなく、必ず調整の上昇っていうのはしますので、それを待つっていうことを守っていければ、負ける回数も減ってきますので、その辺を意識していくのがいいと思います。そして相場が動いたからエントリーするのではなく、自分のイメージしたところまで来たからエ
エントリーするっていうところを心がけていくと、それも負けを減らせるコツになりますので、その辺を意識していきましょう。ただ、自分の思っているところまで戻らずに下げていったとか上げていったとかいうことは多々あると思いますが、その時は諦めるということです。で、いつでもエントリーできるというわけではありませんので、必ずチャンスを待つ。自分からそのチャンスを迎えに行くのではなく、自分のイメージしたところまで来るっていう、そのチャンスを待つですね。それができるのとできないのでは大きく違ってきますので、その辺の考え方を大切にしていくのがいいですね。それでは本日は以上です。この動画がわかりやすいと思ったら応援をお願いします。皆さんの応援がより多くの初心者の方へこの動画をお届けすることにつながります。そして最後にお知らせです。YouTube のメンバーシップでは初心者の方向けの丁寧な解説動画を毎週1本更新しています。トレードの基礎が学べるメンバーシップにご興味があれば一度お試しください。それから初心者ではないけど安定して勝てないという方はポストプライムでのプライム会員をお勧めしています。こちらは2週間の無料期間がありますので、その期間をご利用いただき自分に合うかどうかを検証していただくのがいいと思います。まずは行動しないと何も変わりませんので、無料期間を上手にご活用ください。詳細は概要欄にあります。また iPhone や iPad の YouTube アプリにはメンバーシップボタンが表示されない場合がありますので、Safari などのブラウザーから YouTube にログインしてからお申し込みをお願いします。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。インジケーターの使い方解説ブログを書きました。GMMA、Stochastics、MACD の使い方について詳しく書いてます。まずは一度目を通してみてください。きっとスキルアップのお役に立てると思います。インジケーターは何気なく表示させるのではなく、理解して使いこなすことが大切です。また、インジケーターを使ったエントリー手法のテキスト販売を始めました。こちらは初心者から中級者向けですが、初心者の方向けの初級編もご用意しています。勝つための聖杯なんてありません。だからこそ地味にコツコツとスキルを積み上げていくものです。このテキストはそんな方のお力になれると信じています。せっかく FX を始めたのですから、明るい未来を夢見て頑張りましょう。